きり数が大きい方がいい。数が少ない方がいい。やっぱ1。あ、そっか。興味あるな、僕は。最初ちょっと、なんか一緒叩いて出たんだけど、僕、最初まで見える。ああ、鶴丸な。鶴丸か。電化したから、今日、鶴丸使うよ。なんだろう、使おう。いくらかかんの？すごくない？そう。
俺このエンチの際、お腹ちゃんのエンチ。